どうぞ。したい人は。何がいるの？リス。リス。あ、本当だ。あそこそこ、あの竹のとこ。竹じゃないわあれ。こっちでしょ。あのさ、見える？電柱があるじゃん。電柱からさ、線がビーってなってるじゃん。うん、まだあそこにいるわ。カエルみたいなのないと。